皆さんこんにちは、棋士の戸辺誠です。今回の将棋ウォーズ対局は、相振り飛車なんですけれども、奨励会三段の時に私が指していた戸辺スペシャルというね指し方を紹介したいと思います。それでは今日も攻める一手、お前が後手だ。対局開始、お願いします。はい、ということで、今日は後手番で振り飛車目指していきたいと思います。組み立てて、はい、お、振り飛車っぽいですね。はい、角道止めてきました。あれ、いろいろやり方ありますけれども、こちらもじゃあ分かんないですね、まだちょっとお休みなんですけど、まあ、三間飛車、うちのチャンネルでやっぱこの出だしはやっぱ三間飛車多いですね。まあ一番こうね、推奨の出だしかなと思います。銀上がってきました。これアイフリーシャの出だしですかね。なんかアイフリーシャの出だしのような気がします。銀上がってきて、まだちょっとね、相手が飛車をどこに振ってくるかわからないんですけども、まあこっちはやること一緒で、囲いを、コンパクトにしていきます。まあ美濃囲いですね。はい、おこれはね、向かい飛車の香りがしますね。向かい飛車対三間飛車っていうアイフリーシャのもう花形というか、あ、向かい飛車ですね。これ一番多いですかね、やはりね、よく見ますよね。はい、これは、なんかこう角道を止める系の振り飛車の代表が、向かい飛車で、角道をこう止めない系通したままの代表が三間飛車というような、はい、まあ、もちろん中飛車とか四間飛車とかもあるんですけれども、相振り飛車の分野に関してはこの向かい飛車対三間飛車っていうのは結構どうでしょうね、最強対最強と言い切っちゃうのはあれかもしれないですけども、っていうぐらい、まあ、これは本当によくあるプロの公式戦でもよく出てくるあの対局ですね。はい、女流の公式戦が特に多いんじゃないかなと思うんですけども、一歩交換して、飛車に構えておきます。で、ここのね飛車、飛車にするのがいいですね。で、そこから左銀をどんどんね前に出していくっていうような感じになりますかね。相手はどうやら金無双ですかね。はい、金無双から伸ばしていって、で、まあこれは、左金を上がって美濃囲いにしておきます。で、玉をね上がっておくかどうかっていうのは結構難しい判断になります。これ下のまま戦うこともね結構ありますので、はい、で金上がりがちょっと珍しいんですけども、まあ、これは金無双の準備ですね。このルートで、下ルートで、金無双に組んでいくということですね。こちらは7七銀から、6六銀と上がるのが一つの形になりまして、結構この図面よく見ますね。はい、この図面よくやるんですよ。ちょっと変えてみましょうかね。相手が、4五歩取ってくれば6六銀なんですけど、もし突いてこなかったら8六銀とかこっちルートもありですよね。あ、突いてきました。突いてきたんで6六銀かな。これ8六銀上がっちゃうと、大変なことになりますからね。はい、角タダで取られちゃうんで、まあこれはしょうがないですね。もし、取ってくれれば、まあ、こっち上がったんですけど、今取ってきたんで、こっち上がりましょう。これは、そうですね、あの、講座とかでもやってますかね、これ似た感じ。このセットアップは見覚えがありますね。はい。結構これ、自分は奨励会時代から慣れ親しんだ形で、はい。よく指してて、もしこれ7二玉とか5二金上がってきたら、ちょっとやってみたい手があるんですよね。はい。まあ、2六歩同歩同飛車も自然ですけどね。はい。これ、角に紐つけておくのが大事な手です。はい。これ、紐つけておいて、紐つけたことによって、いつでも銀が、左銀が動かせるっていうことになりますね。はい。同飛車で。で、ここは、まあ、受けておくと。相手は知ってか知らずか。多分知らないと思うんですけど、これはね、いや、本にも書いてある形に近いんじゃないかな。飛車どこに引いてくるかですね。2段目か、4段目か、2四か、2二か、2二ですね。これはね、当時、私が、まあ、3段だった時で、まあ、だから20年以上前なんですけど、時に編み出したというか、やって結構勝率が高かった攻め方があるんですよ。
結構これ使えますのでちょっとやってみましょう。使えるのかな今の時代。当時平成ですけどね、はい、2000年代前半の指し手なんですけど、4六歩とこれね、これね、まあ6五銀とか普通ですよね。あとは8筋伸ばしてって8六飛車とかも普通なんですけど、当時ねここの歩をついてったのが結構流行ったんです。やってみましょう。4六歩、そんな言葉はないですが飛べスペシャルですね、はい、4六歩同歩5五銀という動きが結構ね、これ多分相振り何でも三間飛車の本にも似た形紹介してると思うんですけど、もう飛べスペシャルといって、当時はねこれめちゃめちゃ画期的な仕掛けで、歩ぶつかるじゃないですか。で普通こんなとこついてくるの取るじゃないですか。で銀が上がってこう飛車を回って一丁上がりっていうのは、うん、まあ私らしいですね。結構単純な思想ではあるんですけども、思ったより破壊力があるっていうことで、はい、まあ三段リーグとかでも、指しましたし、研究会とかでもよく、あ、これ相手強いですね。銀上がりは、これ最善な対応なんじゃないですか。取ると銀上がってまずいということで取ってきました。あ、銀上がってきましたね。これによって取ったら同銀で対応できるっていうところになってきますね。まあ、これで同銀だったら、まあ5五銀と出ていく姿勢なんで、まあ4二飛車と回ってくるのか、まあ7二玉と上がって様子を見てくるかっていうところですね。まあ4二飛車と回ってくれば、飛車がまあそうですね、向かい飛車から四間飛車に変わりましたので、まあちょっとね、相手の作戦が少しこう変わってくることにはなるんですけども、まあ、飛車回って、まあ、4五銀狙ってくるとかは十分ありますね。同銀は5五銀で、ああ、歩垂らしね。歩垂らしもありますね。あ、これもなかなか、考えられる手になりますね。はい。これで、まあ、4五銀と次取って、ここの拠点が大きいでしょという、手になりますね。はい。これに対しては、まあ、7五飛車と浮いておくか、あとは2八玉と一級様子見るかっていうところになってますね。どっちがいいかな。あとは4四歩とかも、やってみたい手ではあります。4四歩とついて、こうですね。ここをついて、まあ、取らせる位置を変えるっていう手筋ですね。まあ、同角と取ってきて、まあ、それで銀をバンとぶつけるような感じかな。いや、こうちょっと手がね、広いんで、なんか考えるところ結構あるんですけど、7五飛車か4四歩か2八玉か。4四歩かな。手の勢いは4四歩ですかね。4四歩、同角、6五銀みたいな感じかな。ちょっと行ってみましょうか。ね。そうそう。飛べチャンネルは、こう、攻めのチャンネルなんですけど、まあなんかこうチャレンジするチャンネルでもあるというのをね、ちょっと、はい。同角で6五銀は結構いい感じなんじゃないかな。うん。懐かしいですね、なんか。はい。同角で6五銀は駒がバンバンぶつかってるんですけども、要は、まあ、同銀なら角取ってっちゃって、シャトリーもなるよっていう感じですね。で、角交換すれば同桂で、桂で紐が6五につきますから、はい、なんか、で、相手の玉、まあ、これ6二の場合もあるんですけど、まだちょっと金がね、離れちゃってて、で、こっちは美濃囲いでしっかりしてますので、この瞬間に戦っていこうという、はい、そういう思想ではありますね。まあ、確認をして、うん、大丈夫ですね。バンと。これで、同銀なら、まあ、4四角と角が取れますね。で、角取った時に、まあ、飛車に当たりますんで、はい、バチバチと当たっていくのが結構いい感じですかね。はい。で、交換してくれば、同桂と取って、あ、そのようになりそうですね。同桂と取った手が、銀に紐がつくので、味がいいということですね。まあ、あと、ここの歩がね、いいタイミングで、4六飛車と払えれば、なおいいですね。はい。なんか、ここに駒を打たれる前にできれば、こう、ね、取っていきたいな、っていう感じがしますね。4六歩同歩5五銀ね、そうそう。いやー、懐かしいな。でも、相手の方も5四銀から4六歩は、はい、すごい、素晴らしい対応な気がします。さあ、結構、局面は難しいですね。相手の方も、まあ、銀が、動かすと、この銀いなくなると、まあ、4三角っていう隙も生じてるので、はい。
結構ね考えなきゃいけないことはいっぱいですね。こう取られる手もちょっと気になるし、まあもちろんここもぶつかってますんで、こう取られて剥がされるのも気になりますからね。はい。だからやっぱり4六歩そうだな、いい手だったいい手だと思ったんですけど、うん、4四歩の切り返しがあってみると、ひょっとしたらちょっとやりすぎだった可能性もあって、紙一重ですね。はい。5分で飛車回ってきました。いやここはもう、勝負どころですよ。うん、結構勝敗を分ける局面と言っていいと思います。これね、相手の手番で取って取ってここに銀とか打ち込めれば相手優勢になりますから、さあちょっと私の方もこれ気を引き締めていかなければいけませんね。これ最善手ですね、おそらくね。はい。さあどうやっていくか。まあ一目は2三角かな。角を2三から打っておく。2三角か2四角が筋ですね。あとはあえて1六角とか打って。やっぱこの斜めのライン、このラインですね。このラインを狙っていきたい感じがするので、2三角にかけてみましょうか。2三角打ちますね。で、角成りが結構受けにくいんで、まあでも、銀上がって受けてくる手があるんですね。銀上がって受けてきたら、あ、でも銀引けば大丈夫なのかな。いや、ちょっとこの辺りは、やっぱり読みが、だいぶ必要なので、ちょっと私も慎重になってますが、あ、2三角行ってみましょうか。時間もなくなってきたんで、行ってみましょう。まあ、これで、狙いとしては、まあ、4三に歩を叩いて3四角成。まあ、3四角成ですね。シンプルに3四角成を狙ってて、あとは4三の叩きとかもありますんで、まあ、いざとなれば角も切れるでしょうと。いうとこですね。相手が、まあ、3四角成を嫌って、逃げてきたんですけど、まあ、これを馬ができるからめっちゃ調子いいですね。3四角成となって、これはペースを掴んだんじゃないかなと思います。で、まあ、これ多分相手の方は、銀取って4七銀みたいな感じで多分猛襲してくると思うんですけど、4七銀とか4七角とかでね、猛襲してくると思うんですけど、まあ、こちらは3四の馬が、いい位置にいるので、これを頼りに、まあちょっと反撃していこうということですね。はい。二三角大丈夫だったのかな。ちょっと不安はありましたけれども、うん。まあ、角打ってきましたね。これは4七と8七を打ってます。まあこれはもう取っていくんでしょうか。取って、銀狙ってるのか。結構銀打たれるのは嫌な筋ですね。銀を打たれるだけで5八といろいろ巻き込んでくるので、ああちょっと焦るな。まあ、4三銀が一番硬いですかね。4三歩っていうのもあるんですけど、4三歩は3二飛車と寄ってきて、で、まあ、寄って銀か。ガチャンと銀打たれるとちょっと気になるかな。あと4四歩が一番本筋な気がします。4四歩。で4七銀で歩が成って、うーん、4三銀はちょっとやりすぎが、どうなんだろうな。一番手堅いですけどね、まあ、ちょっとここは勘で4四歩でいってみましょう。これが一番なんか本筋というか王道な気がします。で4七銀がちょっと怖いんですけれども、まあ、金を引いたりして余せるんじゃないかと打ってきましたね。でこっち取られると結構やばいので、これで金を引きます。これで余せるんじゃないかなと見ています。銀がなった、あ、そっち来ましたか。まあ、こっち取って角成りとかもちょっと怖かったですけども、これなら飛車を回って、嫌なところが一掃できるんで、金ですね。これなら少し余せそうな、飛車にアクションしてきても、まあ、歩成りが結構厳しく入りますからね。はいはい、あ、これはいい手ですね。これは飛車と、まあ、これはこうですね。まあ、逃げて、7七馬が、金取りに当たってくるというのが相手の方の、まあ、ちょっと狙いというか主張なんですね。はい。歩が成って5三とは早いのかな。歩が成って飛車を取ると結構金無双に当たりが、弱いんですけれども、歩が成って5三とと迫れば、攻め合いですね、これはね。歩が成って、攻め合いでいければ、一手早くたどり着けるんじゃないかなという、まあ5九結構急所なんですけど、5九、おー、桂馬ですか、見せますね。これはまあこれ飛車
桂馬で取られちゃうと最悪なんで、これは切りましょう。バサッと切って同飛車で5三銀とか絡んでいくのがいいかな。5三ともありますね。5三とも結構有力かな。どっちかな、迷うな、難しい。まあと金かな。と金でいきましょうか。飛車の縦のラインを生かしてね。あ、でも先手取ってきましたね。これは相手も、賢明な判断だと思います。でこれで4四に歩とか銀とか打って頑張ってこようということですね。こちらもちょっとギアを上げていかなくてはいけないですね。歩を打って、金取って同玉で、いやいやいや激戦ですよこれは。相手の方もめっちゃ頑張ってきてますね。そうですね。で金を取って一回飛車を一番下まで引いておくんですかね。で金に紐をつけておくと。で次は4三銀から銀成りとかが結構厳しいんですけど、なんか埋めてくるのかな。いやいや、なかなかの相手の方もめっちゃ、いい頑張りを見せてますね。桂馬とかも地味に厳しいかもしれませんね。桂馬打って桂跳ねとか、あと銀から銀成りとかが、地味に厳しいんですけど、なかなか、はい、いい頑張りを、されてるので結構簡単ではないですね。飛車をまあいじめていくような感じですかね。飛車をいじめながらの、あ、馬寄りね。馬寄りありますよね。いやー結構これ分かんないよ。これでもこう取ってくるのは同金で硬いので、そんなに嫌じゃないというところを 見据えてですね、銀打っていきましょうか。飛車取り結構あれですね、激戦ですね。で相手が、馬歩取ってきてくれたんで、ここに歩が打てるようになったっていうのは、ちょっと好材料かなと思います。だから飛車逃げてきたら歩打つか銀になってこの辺の歩を狙っていくっていうような、感じですね。いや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 、結構ギリギリだよ。ギリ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 。飛車寄ってきて、いやいやいや、いい頑張りをされてますね。飛車逃げてきて、6四歩かな ?6 五桂もありますね。あ、引いてきましたか。これはこう行くしかないね。はい。なって。で、まあ、飛車を横に利かしてこようということですね。はい。いい頑張りですね。お、切ってきた。これは角でも打ってこようってこと？攻防の角かな。あ、銀を下がって、しかしここは少し、先手をよしよしよ、ね、行きましょう。歩が切れてたんでここに打てたのは大きいですね。さあ時間もだいぶなくなってきて結構激戦。ただこれ同歩は取れないですね。同歩は6三銀と打っていく筋もあるし、7五桂とか打っていく手もあるんで、銀を割ってきました。足し算かな。平凡に。平凡に5五桂と打って、ちょっとルツ削っていく方針。で、まあ、もしこれで足し算で受けてくれば、8二銀、8二角とか、そういう感じになりますかね。あとは4三歩とかも厳しくなる。はい。この辺は難しいんですけども、ちょっと確実に、迫っていくような感じでしょうかね。なんかやっぱ大技もなんかどうしても狙っていきたくなるんですけれども、こちらの囲いはなんていう囲いなんですかね。はい。美濃囲いのような囲いですけどね。あ、これなって。さあ、寄せが見えてきたかな？寄せが、同銀同桂成同飛車。こっちの王様が詰まないので、同銀同桂成同飛車、6四歩。同銀同桂成、7一銀から6三成銀も見えるんだけど、それはちょっと危ない気がしますね。なんか抜かれる筋がありますからね。なんでこれは手堅く歩を打っていくのがいいかなと思います。これで、切ってくれば同玉で、まあ、詰まないですよね。合駒して、金合いで詰まないんじゃないかな。ちょっと打って、はい、多分6四飛車成とかで、これは同玉で、桂馬で、あ、そうそう、これ飛車取っちゃうと金で詰みなんですけど、寄っても詰みなんですけど、いや、危ね。思ったより危ないんですけど、上に上がって、思ったより危ないですけど、上に上がってしのげてるんじゃないかな。これで、そうですね。いやー、激戦でした。ありがとうございました。はい、それでは感想戦やっていきたいと思います。相振り飛車ですね。三間飛車
対、向かい飛車ということで、非常に、はい、多い、戦型ですよね。はい。で、この形はなんかこう、めちゃめちゃ、懐かしいですね。はい。私がよく、まあ、奨励会の三段の頃ですね。だからもう25年ぐらい経つのかな。25年経ってないか。20年ちょっとか。20年ちょっと前に、よく指していた指し方なんですけど、ですね。まあ、飛車の位置が若干違って、王の位置も若干違うかもしれないんですけど、王で金だから、まあ、飛車が、その時はね、まあ、浮き飛車で、まあ、こういう感じが多かったのかな。はい。こんな感じの、指して、局面で、で、歩をぶつけて、4六歩とぶつけて、同歩と取って、5五銀と出て。いや、これが、そうですね。まあ、当時、まあ、これもう見慣れちゃえば、なんか、普通の動きだなって思うかもしれないですけど、当時はなんか、歩を突き捨てて、歩をいきなりぶつけて、取って銀が出て、で、まあ、なんかこう、金とか上がって、飛車回ってってやると、結構、飛車を、そうですね、4筋にこう、行って、で、なんかこう、びっくりして、歩とかついてきてくれると、歩打ってって言って、どんどんやってるうちに、どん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 ですね、なんか押し込んでいけるっていう、まあ、夢のような、戦法で、はい。結構当時はね、めっちゃ勝てましたね。っていうのを、なんか思い出して、歩をついてったんですけど、まあ、飛車、引き飛車だったのが、結構、いい位置だったかもしれませんね。歩をつきまして、まあ、当時は勝手に、飛べスペシャルと、まあ、誰か言ってくれてたかもしれませんけど、私しかやってないやり方だったんで、はい。飛べスペシャルだったかなというふうには思うんですけどね。懐かしいなぁ。で、取ってこなかったですね。これファインプレイですね。取ってくれば、5五銀と出て、はい。まあ、これで飛車を回っていけばね、さっきの、なんか、狙い筋通り、こうやってこうなってっていけば、はい。4筋からね、押し込んでいけるんですけど、銀を割ってきたのなかなか手でしたね。で、取って、たらし。いや、相手の方も結構考えられてたじゃないですか。で、このあたりはね、いい対応だったと思います。で、たらしも有力だったんですけど、飛車回りとかもあったかもしれないですね。飛車回ってね、引き飛車を生かしてこうやって回って、こう狙ってくるとかは、さらにね、あったかもしれませんね。で、こっちも、まあ、飛車浮いたりして、もし、取ってくれば、まあ、歩垂らしたりとかして、はい。なんか、こんな将棋もやったことあったような気がしますね。同飛車で、なんか、五五銀出ていくような感じ。はい。で、飛車引いて、銀が出ていくみたいなね。はい。いや、こんな将棋もなんか、あった気がしますね。なんで、まあ、飛車回る手もありましたね。で、垂らしもいい手でしたね。これ取ってくれれば、もう五五銀取れて、よっしゃーみたいな感じでね、いけるんですけど、垂らしてきて、いや、ちょっとこの瞬間、ああ、どうしようかな。まあ、7五飛車と一回ね、浮いておくような手も、もちろんあったと思うんですけれども、まあ、なんとなく筋かなと思って、一本これついていきました。これ、まあ、ほっとけば5五銀と出ていきますね。例えば、まあ、金上がったりとかすれば、5五銀、同銀、同角というふうな感じで、さばいていって、調子がいいですよね。はい。なので、実戦取ってきたんですけども、まあ、これで勢いつけて、6五銀と。これが、ギリギリですけれども、取ってくれば、4角と取って。これが、飛車取りに当たりますね。飛車取りに当たるので、飛車取ったら飛車取ってやれるよと。で、飛車が、逃げてくれば、こっちも飛車を逃げながら、角取りにね、紐をつけて守れるよっていうことで、ギリギリなんですけどね、技がかかってますね。実戦は取ってきたんですけど、同桂と取ると、銀にね、紐がつくよという、はい、そういう仕組みになってますね。玉の安全度の、違いで少しね、させてるのかもしれませんね。取ってくれば、同桂と取って、桂馬を活用しながら、飛車をこうね、回ってくるような、回るような手が厳しいですからね。銀打ち込みとかちょっと気になるんですけど、まあ、飛車回った手が、ここをね、解消しながら金取りになって、ぴったりね、受かるっていうのもね、うまくできてたかなというふうに思います。はい。まあ、ということで、まあ、ちょっと懐かしさだけで、4六歩やっていってしまったんですが、結構、はい。でも、多分ね、ちょっとこの、6一玉っていうのは珍しい
と思うんですけど、まあ、例えばこのぐらいで、このぐらいとかは結構、ちょっと手数合ってないかもしれないですけどね。まあ、なんかざっくりこういう感じの将棋っていうのは、なりやすいと思うんですよね。で、こういう図に対しては、歩をついて、取って、銀を出ていくっていうのが、やっぱり結構、部分的にかなり、いい感じで三間飛車側が攻めれるので、まあ、それでね、近年は、ここの歩をやっぱ突くのが、遅らせる人が増えたんじゃないかなと、勝手に思ってます。はい。多分そうなんじゃないかな。ここね、突くのがね、結構、ついて銀出るっていうのがあるんでね。なので、本局、思い出してみれば、この段階で、ついてこなかったらね、こっちに銀出てこうみたいな話をしてましたよね。で、ついてきたんで、こっちに切り替えたと。だから、ついてこなかったら、8六から7五のルートで行く。ついてきたら、この飛べスペシャルを狙うっていう、はい。っていう風に考えてもらえれば、ちょっと一つのシステムとしてはね、面白いんじゃないかなというふうに思いますね。はい。当時でもね、何でも、アイフリ何でも三間飛車っていうね、赤い本があって、まあ、そこの本にちょっと似た形がね、載ってると思いますんでね、ちょっと興味のある方はね、引っ張り出して、あるかな勉強してもらえたらなと思うんですけど、いや、すごいね、懐かしい、将棋になりましたね。結構終盤まで相手の方頑張られたので、結構激戦の将棋になったんですけども、ちょっと面白い将棋ね、紹介できたんじゃないかなというふうに思っています。対戦してくださった方、ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。